はい、どうも皆さん、こんにちは。サーリーの河野玄斗です。今回も楽しい大学入試の実況プレイやっていきます。実況プレイっていうのは僕がね、ただ初見の問題を解きながら、ただ思ったこと、考えたことっていうのを話していくっていう、それだけなんですけど、やっぱりね、大学入試を解くのって楽しいんですよ。だって勉強を通して集めてきた知識とか思考力とかの武器を使って入試問題っていう敵を試行錯誤しながら倒していくってまさにゲームと一緒じゃないですか。しかも僕自身がね、初見の問題にどのように取り組んでいるのかっていうのを皆さんと共有できるので、まさに一石二鳥な企画だと思います。そして今回プレイしていくのが2022年東北大学の入試問題。東北大学は宮廷大の一つであり、非常にね骨のある問題が多いことでも知られています。そしてね、今回実況するのは、本番でもし出されたらステモンに属するかなりね、難しい問題だというふうに聞かされているので、心して入試問題敵を倒していきたいと思います。はい、それでは早速やっていきましょう。今回実況をプレイしていくのはこの問題。A を実数とし、実数 x の関数 fx イコールこれを考える。4次関数ですね。で、括弧1番が fx の最小値が負となるような A のトリール値の範囲を求めよう。で、括弧2番が A 小なり2の時、fx は2つの極小値を持つ。この時 fx が極小となる x の値を α1、α2 とするとき、これを示す。いや、めんどくさいですね、絶対。括弧3番が fx が x 小なりベータにおいて単調減少し、かつ x イコールベータにおいて最小値を取るとする。この時 A のトリール値の範囲を求めよう。括弧3は、なるほどね。難しそうですね。めんどくさそうだなと。4次関数の極小値の、しかも値に着目するって相当計算が大変なのは覚悟していくんですけど、とりあえず括弧1番から。fx の最小値が負。で、4次関数だから、そうですね。最小値が負って言われてるわけだから、符号に着目すればいいってことを考えると、x プラス1の2乗。これは絶対に0以上なわけだから、この x2 乗プラス 3x プラス a の方が、負に、なれば、全体として負になりうるということですよね。ということで、x2 乗プラス 3x プラス a を平方完成してあげればいいんですかね。もちろん、判別式使ってもいいんですけど、プラス a マイナス4分の9っていう形になるわけだから、この a マイナス4分の9の部分が負になれば、この最小値っていうのがx2 乗プラス 3x プラス a が負になるわけだから、0以上のものをかけたら当然負、最小値が負になるよねっていう感じですかね。もちろんね、0以上ってイコール0も含むので、この a マイナス4分の9の瞬間に x プラス1の2乗が0、同時に0であればかけたら0になっちゃうんですけど、今回最小値はね、x イコールマイナス2分の3の時。で、この時は x プラス1の2乗は0じゃなくて、正なので、問題なく答え。小なり4分の9というふうに求めることができるわけですかね。合ってるでしょう。これね、4次関数の最小値、微分しなきゃって思って、反射的に微分すると泥沼にはまる、そんな問題な感じしますね。冷静に一歩引いて問題を見ていかないといけないって感じですかね。で、括弧2番が a 小なり2の時、fx は2つの極小値を持つ。4次関数の極小値の問題、しかもこれ値をね使っていくっていうのはかなり難しいですね。これそのまま計算すると大変そうなので、僕のね思考プロセスとしては括弧1の誘導を使うのかなっていう気はしますけどね。a 小なり4分の9の中に a 小なり2って含まれてるから、これって当然括弧2番の場合っていうのは fx の最小値っていうのは負なわけですよ。ということは、その極小値、2つの極小値を持ったときに、4次関数のグラフって、こうかの2択ですからね。x4 乗の係数が正なら。この2択なので、2つの極小値を持つ場合っていうのは、最小値は、その2つの極小値のどっちか。で、今、最小値が負っていうことは分かってるわけだから、FA に正っていうことが言えれば、Fα1 っていうのは絶対に負になるわけだから、示せるみたいな方針なんですかね。これはあくまで仮説ですね。とりあえず、微分しないと始まらないと思うので微分します。括弧1のね誘導をうまく使って計算を減らせないのかなっていうふうに考えていきたいんですけど、もしかしたら
カッコ1番っていうのをカッコ3で使うだけかもしれないんで、そこは仮置きで。f'(x) は、これ数3の微分ですね。積の関数の微分。と、一応合成関数の微分か。数3やってる方はね、簡単にサクッと微分してあげてください。展開する必要ないよっていうことですね。で、x プラス1でくくれて、そうすると、2x プラス 3×x プラス1、2x2 乗 5x3 と、この2倍だから、4x2 乗足す、5x 足す 6x だから 11x 足す3足す 2a か。2a 足す3か。こんな感じか。f'(x) がこのように因数分解できるので、これが、イコール0となる部分。つまり、x イコールマイナス1はこの2つの解が、この極小値が極大値の部分に対応するわけですよね。別に、これ判別式が正っていうことを確認してもいいんですけど、どうせね、fx は2つの極小値を持つって言ってくれてるわけだから、判別式は正なんでしょう。a が 2より小さいときはね。で、一旦、この α1、α2 が、このマイナス1、どうせどっちかα2 がマイナス1だったら都合がいいんですけど、一応ね、x イコールマイナス1か、この2つの解を仮に α、β と置いてあげたときに、α、βが α1、α2 に対応するのかどうかっていうことを調べていきたいですよね。で、この場合、二次関数の解の、位置が x イコールマイナス1より大きいのか小さいのかみたいな話なので、これをね、gx っていうふうに置いてあげて、解の配置問題と一緒ですよね。gx イコール0の2解が x イコールマイナス1より大きいか小さいかってことをまず考えるにあたって、g マイナス1を考えてみようかな。そうすると、4-11足す 2a 足す3、すなわち 2a-4 だから、ちょうど a 小なり2だと負ですね。2a-4 は負なので、ということは、この二次関数っていうのは、下に凸のグラフで、マイナス1の時、負ですよね。負に来てるってことは、この2つの解、α、βと置いてあげると、片方がマイナス1より大きくて、もう片方がマイナス1より大きいと。ということは、この2解、α、βが α1、α2 に対応して、結局求めたいのが、この2解、fα と fβの大小関係、これを示したいっていうことか。解と係数の関係使って、fβ-fα っていうのを求めていきたいのかもしれないけど、これ結構大変そうですね。っていうのも、fβ-fα、これ代入すると、β2乗足す 3β プラス a。こういう式になるわけですよね。引く α2 乗足す 3α プラス a。これ α って書いちゃったね。これ α じゃなくて a ですね。3β プラス a、β プラス1の2乗と α プラス1の2乗。これをね、処理して、解と係数の関係使って処理していくのってかなり難しいと思うので、これは、テクニックを使うのかな。3次関数の極値の差を求めるにあたって、あるテクニック、有名なテクニックがあるんですけど、それを一旦使うのかなっていうのを今頭の中にあります。必ずしもそうとは限らないけど、例えばね、これ3次関数があったときに、この fα1-fα2 っていうのをどういうふうに考えるかというと、y イコール fx ね。こういう、例があったときに、この式を、f'(x) の α2、α1。こういうね、積分に置き換えてあげると。これ計算してあげると、f'x っていうのは積分すると fx 当然なるわけだから、α1、α2 で代入するとこれに戻ると。この形を作ることによって、この f'x っていうのが、x-α1、x-α2 を因数に持つと。で、そうすると6分の1公式使えるよね、みたいなテクニックがあるんですけど、これを使っていきたいのかな。やってみましょう。はい。fβ-fα って
っていうのを計算するときに、同じく、このように変形してあげると F'X の部分っていうのが結局これか、このように因数分解できて、この第2項がここが4 x マイナスアルファ x マイナスベータというふうに因数分解できるので、4倍の1つ目の項が x プラス1か、x プラス1 x マイナスアルファ x マイナスベータ dx と、こういう形になって、あとはうまくね、塊を作っていくんですね。この x プラス1っていうのを x マイナスアルファとアルファプラス1っていうふうに分けてあげることによって、この x マイナスアルファかけるこれとアルファプラス1かけるこれに分けることができますよと。アルファベータで x マイナスアルファの2乗 x マイナスベータっていう項とアルファプラス 1x マイナスアルファ x マイナスベータの項の2つが出てくると。で、この第2項の方はもろ6分の1公式ですよね。この x マイナスアルファ x マイナスベータ、アルファプラス1は定数だから6分の1公式が使える、マイナス6分の1ベータマイナスアルファの3乗になると。で、この x マイナスアルファの2乗 x マイナスベータはこれ12分の1公式ですね。っていうか12分の1公式知ってる人なかなかいないかもしれないんですけど、一応ね、過去の YouTube とかでも、共通テストの裏技みたいな形で出してるので、僕は6分の1公式使っちゃいます。12分の1公式か。これ3次関数の接線と、ここの面積ね、を出すときに使える公式なんですけど、こういうのがありますよと。これ知らない方は、さっきと同じように、この x マイナスベータを x マイナスアルファプラスマイナスか。マイナスベータマイナスアルファっていう風に変形してやって同じことをすればこれはすぐに出てきます。こんな感じですぐに積分することができるので、これ計算するとマイナス3分の1ベータマイナスアルファの4乗、これ4倍してるからね。と、マイナス3分の2アルファプラス1ベータマイナスアルファの3乗と。だから3分のベータマイナスアルファの3乗でくくってあげると、マイナスベータマイナスアルファとマイナス2かけるアルファプラス1ってことは、マイナス2マイナスアルファマイナスベータマイナス2かっていう形になるのかな。だいぶ綺麗になって、マイナスアルファマイナスベータの部分は解と係数の関係で綺麗にできますね。この2回がアルファベータなわけだから、解と係数の関係よりアルファプラスベータイコールマイナス4分の11で、アルファベータイコール4分の 2a プラス3なわけだから、マイナスアルファマイナスベータっていうのが、このマイナス1倍、マイナス4分の11のマイナス1倍だから4分の11引く2ってことは4分の3か。ここの部分が4分の3っていう風になるので、結局 f ベータ引く f アルファっていうのが4分の1ベータマイナスアルファ3乗っていう形なのか。で、これは当然ね、アルファ1とアルファ2、こっちをそれぞれアルファベータっていう風に置いてるわけだから、ベータの方が大きい、正ですね。ということで題が示されたっていうわけですね。なるほどね。そうですね。これは僕がね、徹底基礎講座とか数学の講座でしっかりとこのテクニックですね、3次関数の極値の差を求めるときはこういうふうに一旦積分っていうのを挟んで6分の1公式使うといいよみたいなテクニックを教えてたから、極値の差、これを使うのかなっていうふうにパッとひらめいたわけなんですけど、これを普通の受験生が気づくのはきついですね。普通だったらまずこの f ベータマイナス f アルファをこれ計算して、この解と係数の関係使ってなんとか整理するみたいなすんごい力技でやってしまうような気はするんですけど、そうなるとさすがに大学入試のね、時間の中では解き切ることはできないんじゃないかなって気はします。はい。僕は人に教えることを通して数学力上がってるんだなっていうことを実感しましたね。はい。じゃあ括弧3番と
fx が x 小なりベータにおいて単調減少し、かつ x イコールベータにおいて最小値を取るとする。この時 n の取り入れ値の範囲を求めようと。だから x がベータより小さい時に減っていって、で、そこで最小値を取るわけだから、その4次関数の形、この2つあるわけだけど、パターンとしては2つか。普通にこういう形。ここがベータでね、ベータより小さいところで単調減少して最小値になる。あるいは、こういう形か。ここがベータ。ベータより小さいところは単調減少で、ここがちゃんと最小値になりますよと。あるいは、これも一応一つ目のカテゴリーと一緒だけど、こういうのも一応含まれますね。ここで瞬間的に、微分した f'(x) イコール0になるんだけど、ちゃんと単調減少してますよと。で、ここがベータだね。こういうパターンがあるっていうことに注意しつつ、括弧2番の誘導は使いますよね。a 小なり2の時は、このパターンに入ると。a 小なり2。a 小なり2と。で、このパターンっていうのは、4x2 足す 11x 足す 2a プラス3。このものが、判別式が0より小さければいいんだよね。その f'x のイコール0の値が、解がね、1つだったらこのパターン、それかこのパターンになるわけだから、4x2 足す 11x 足す 2a プラス3。この判別式を d というふうに置いてあげると、d イコール11の2乗128引く16倍の 2a プラス3だっけ。そう、2a プラス3。イコールマイナス 32a 足す73かな。これが0以下の場合は、このどっちかに属するわけだから、a 大なりイコール32分の73。こんな汚い数が出てくると不安になりますね。32分の73以上であれば、この2つに属すると。じゃあ残り2から32分の73の間はどうなるのっていう話か。なんかこれカッコ1番使いそうな気がしますね。っていうのも今ちょっと待ってよ。一旦整理します。一旦状況を整理します。なんか頭こんがらがった時にどうするかというと、一旦状況を整理する。a 小なり2じゃない。だから2以上 a 小なり32分の73の場合、この場合だけ考えていけばいいわけなんだけど、これ試験本番で出てきたらパニクりそうですね。この場合っていうのは、少なくともこういう形になると。で、こういう形になったときに、その微分した値っていうのは、f'x イコール0の解は3つあって、このマイナス1アルファ、ベータの大小関係が変わってくるのかな。g マイナス1イコール 2a マイナス4小なり0の部分がちょっと変わるわけですよね。2a マイナス4。もう一つ考えなきゃいけないことがありました。っていうのも、a イコール2の場合、a イコール2の場合って、このね、イコールの場合ですね。a イコール2の場合どうなるかというと、この、g マイナス1、代入した 2a マイナス4が0になるわけじゃないですか。これが0になっちゃう。ということは、f'x っていうのは重解を持つわけですよね。x プラス1の2乗かけるなんとかっていう形になっちゃうわけだから、この一番右のパターンに属しますよと。だから a イコール2の場合もこれ。ということで、今回はイコールを考えなくていいのか。こんな感じ。イコールを考えなかった場合に、こういう形になって、そうすると、2a-4、この g-1 っていうのは正になりますよと。だから 4x2 乗プラス 11x プラス、これ 4x2 乗プラス 11x プラス 2a プラス3のグラフにおいて、x イコールマイナス1の時に正になると。だからマイナス1がここにあるか、ここにあるか、どっちかわかんないんだけど、あと解の係数の関係より、アルファプラスベータはマイナス4分の11なわけだから、
どっちもマイナス1より小さいってことが分かるわけですね。アルファ、ベータっていうことが分かるという感じですね。アルファとベータがどっちもマイナス1より大きかったら、アルファプラスベータっていうのはマイナス2より大きいはずで、マイナス4分の11にはなり得ないからね。ということで、この位置関係としては、アルファ、ベータ、マイナス1というふうになって、マイナス1ね、f マイナス1っていうのは0ですよね。絶対に0。この fx の値は0っていうことが分かるわけだから、結局最小値が負であればいいのか、ミニマムが負であればよいということで、括弧1番が使えるのか、 a 小なり4分の9なので、 a がこの範囲の場合は複雑ですね。2小なり a 小なり4分の9なら OK ということで、全てまとめると a 小なり2も a イコール2も2小なり a 小なり4分の9も OK で、 a 大なりイコール32分の73も OK だから、答えは a 小なり4分の9または32分の73以上っていうふうになるのかな。はい。とりあえず答え合ってるかどうかだけ確認します。a 小なり4分の9と4分の9と32分の73、無事合ってそうですね。よかった。いや、これは難しいです。この問題ね、解いてみた感想としては、捨て物ですね。本番で出てきたら確実にまずは捨てると思います。まず4次関数の極小値、極大極小を扱うっていう時点で、その計算ね、ちゃんと工夫してあげないと難しいし、括弧3番とかもね、状況を整理しないといけないので、試験本番で出てきたらパニックってしまうんじゃないかなっていう気はしました。ただ受験生の皆さんね、こういう問題出てきた時に絶対に解けるようにしなきゃいけないっていうわけじゃなくて、勇気を持って撤退する、そういうね、受験戦略も含めてしっかりと、日頃ね、練習を積んでもらえたらいいかなと思います。今後もね、いろんな問題たくさん実況していこうと思いますので、ぜひチャンネル登録、高評価、そしてこういう動画撮ってしようっていうのをコメントしてもらえると嬉しいです。ということで、また次回の動画でお会いしましょう。